はい、NHK をぶっ壊すということで、ちょっとやっぱ電通の問題というか、これ、正確に言うと、元電通専務の高橋さん、被告人であり被疑者っていう状態になってるんですけども、最初は横のつながりというか、業者として青木が出てきて、そして角川が出てきて、今、パーク24かな、駐車場のところも出てきて、あとは広告代理店の代行っていうのが出てきてですね、どんどん関係者が捕まっていってるっていうか、逮捕されていってる、家宅捜索されていってるっていう状態なんですが、これ、一番悪いというか、責任者誰ですかって皆さんちょっとあんまり考えたことないと思うんですけど、この件、一番責任が重いっていうか、責任を取らなきゃいけないのは、小池百合子東京都知事ですよ。小池百合子さんが最高責任者なわけですよ。で、なぜ高橋さんが捕まっているかって言って、これは公務員だからですね。このオリンピックの主催者っていうのは、特にスポンサー企業を選択するっていうのは、東京都なんですよ。東京都が主催をしてですね、本来入ってくるお金が入ってこない。つまり、その収入が適切に得れてない状態なんですよね。スポンサーっていうのは大体全部で50社ぐらい、40何社ぐらい、オフィシャルスポンサーが出てるんですよね。オフィシャルスポンサーによって大体15億円ぐらいの収入があるっていうのが妥当だと。でもその15億円払って、例えば青木であるとか角川スポンサーになるのに、この15億円が5億円になったりして、10億円、その角川であったりとか青木であるっていうのは得をしてるから、その10億円のうちの4000万であったり、7000万円を高橋容疑者の会社、あるいは高橋容疑者の知人の会社に賄賂として送るっていうことが問題になってるわけですね。つまりこの被害者、今回のこの事件の被害者っていうのは誰かっていうと、東京都民なんですよ。本来税金で負担しなくても良いお金が税金で負担させられてるっていうことですね。これね、あまり解説してる人聞いたことないんですけど、東京都の税金が無駄に使われてしまってるわけですね。5億円しか入ってこないから、差額の10億円を東京都の税金で補填しなきゃいけないっていうことになるわけです。だから、東京都が損をするとすなり、東京都民、僕も含めた東京都民が損をしているっていう状況なので、で、小池百合子さんは、いわゆるなぜ問題になるかっていうと、いや、これね、僕が東京都知事してたらさすがに気づきます。これは気づきますよ。経理的能力がない人がトップをやると、これ気づかないんですよね。チェックをする力がないんですよね。だって見てたらわかるじゃないですか。スポンサー料が1社5億円しか入ってなければ、これなんで5億円なの？すごい収入源ですからね。東京都としては。15億円っていうのが相場であるのに5億円しか入ってないっていうことは、それは小池さんは何らかの形で承認してるわけですね。普通に考えたら、いや別に青木だけじゃなくて青山も入れたらどう？新宿の原山も入れたらどう？っていう考え、いや、どうしても一社になるんですと。一社にしないと意味がない。オリンピックの公式スポンサーだっていうことで、唯一の、洋服であれば一社。それぞれの業種で一社っていうことでやると、そういう形でやらないと意味がないってなると、そうすると一社独占になると、相当メリットがあるんですね、業者側には。公式のスポンサーになることによって、いろんなものが独占できるんですよね。それが、たった5億円しか入ってこないってなれば、いやいや、これはどういう計算なの？例えば、その前回のロンドンはどうなってるのとか、調べる長野の時はどうだったのとかって調べていけばですね、すぐわかることなんですよね。つまり、小池さんにはわざとこういう犯罪を見逃したっていうのはないと思うんですが、過失はあったと思うんですね。彼女にそんな政治的な能力が僕はあると思っていないので、そのトップとしてのね、能力があるとは思っていないので、やっぱり、こういうね、政治家とかその知事とかっていうのは、組織のトップっていうのはある程度経理ができないと、やっぱりこういう時に困るんだろうな、いろんな意味で、都民の方が、住民の方がやっぱ損をするんだろうなと。ちょっと見たらわかりますよ。さすがに。聞いたらわかるわけですよね。もし僕が東京都知事だったらね、どうして青木なの？聞くじゃないですか。角川もそうですよね、出版社。どうして講談社じゃなくて角川なの？いろんな理由がやっぱり出てくるわけですよね。それで話を聞いていけば、ちょっと安すぎるわね、このスポンサー料。そういうのを、間違いなく小池さんは分からんかったんでしょうね。
まあ彼女は選挙は強いかもしれないけど、そういう政治のことは全然できないとは思います。ただ、この件で責任を一番取らなきゃいけないのは間違いなく小池百合子さんです。小池百合子さんが選んでいったわけですからね。もちろん、森喜朗さん、組織委員会のトップをやってきた人、途中で変わりましたけど、そこから引き継がれた橋本聖子さん。まあ、それはやっぱりね、過失へ責任取らなきゃいけません。意図的に犯罪に加担したとかはなくても、小池百合子さんが正しい知識を持っていれば、今回のこの贈収賄ですね、こういう犯罪についてはチェックすることができた。ひょっとしたらこれをもし知ってたら小池さんも逮捕されるということになりますので、まあ、この先ですね、注目していきたいと思っています。以上です。NHK をぶっ壊。